ゆうべから何も食べてなかったわね。育ち盛りの男の子なのに。お気遣いなく。まったくどしがたいな、この肉体は。トくんのおかげよ。眷属が強くなるのは望むところです。鍛えてくれたお礼にご飯をご馳走するわ。学院の外におすすめのレストランがあるの。毎度毎度お金を出してもらうわけにはいきませんよ。まったくこの体はどしがたい。